ダークロットを手に入れた以上さらばだ。待ちなさい。本来の力を発揮できぬ魔術師をしまった。くそ、逃げられ。しかしガーディアンが守るべき目標を失ってそうだったのか。の者に力を。かの者に力を。また強くなったぞ。
者に力を。かの者に力を。
まだまだ知らないことだらけ。